チャーササヤンです。本日もニュースを続いていきましょう。今日前半のお題は、日テレが空気を読まずにテレビ記者はこんなにも頑張ってるぞと、そんなドラマを作ったもののセクシー田中さんの例の件で口を閉ざしていたあんたらがどの口で言ってんだよとね、逆に大炎上を食らった話と、後半は米国の下院議員で TikTok 禁止法が通過するということで、もしかすると半年以内に米国内で TikTok が使えなくなっちゃうかもって、そんな話をお伝えします。僕の喋りを聞いて目のつけどこがいいねと思った方はチャンネル登録のよろしくお願いいたします。それでは早速、まずは日テレの荒れすぎる話題の方から。週刊女性プライムより見出しがですね、放送しちゃダメだよね、日テレスペシャルドラマテレビ報道記者放送に物議、最悪のタイミングになぜ、ということで本文を抜粋して読んでいきましょう。3月5日、日本テレビが開局70周年を記念したスペシャルドラマ、テレビ報道記者、ニュースをつないだ女たちが放送されたが、批判の声が上がっている。本作はオウム真理教事件や東日本大震災など、実際に起きた事件や災害を題材にしつつも、女性記者たちの苦悩や葛藤、そして彼女たちのプライドを描いていたが、この社会派ドラマに非難の声が上がっている。はいはい、ストップストップです。日テレは、まごうことなきポンコツテレビ、なんでわざわざこのタイミングでね、我らがテレビに正義ありみたいな、そんなドラマを放送してしまったんでしょうか。セクシー田中さんの件もまだ終わっていないというのに、もうため息出すぎてロングブレスダイエットを3回もやっちゃいました。これで結構体重落ちそうだと。で、報道機関の矜持や異議を訴えるようなドラマが放送されたので、ネットは大荒れだ。ネットニュースのコメント欄には批判的な意見が多く寄せられている。その一部を紹介すると、ドラマの内容は悪くなかったけれども、タイミングが悪すぎましたね。セクシー田中さん問題が全く解決していないのに、こういうドラマは放映しちゃダメ、現状を軽く考えすぎている。はい、それから日テレはセクシー田中さんの件をもっと真剣に受け止めるべきだと思うんだけど、多分日テレは自分たちが被害者くらいにしか考えていないんだろうな。人一人の命が失われていること、そしてそのきっかけを自分たちが作ったという事実を、これはグーの音も出ませんね。それからドラマとはいえ、このような被害者遺族に寄り添った人物像を見て、セクシー田中さんはと頭によぎった。言いたいことは全部わかる。ただそれを今の日テレに求めたところでほぼ無理ゲーでございましょう。だって彼らは毎日夜な夜な責任感ゼロなんてニュースをですねいつも放送してるんですから、櫻井翔もびっくりこう決まると。で、タイミングの悪さの部分で、あるお笑い芸人が頭をよぎった。元雨上がり決死隊の宮迫博之である。宮迫といえば、闇営業騒動以降地上波からはほぼ消えた状態になっており、芸人としての活動の面が YouTube になってるのはご存知の通りだろう。ご存知の通りなんでしょうかね。最近の宮迫さんはササヤンの動画よりもですね、再生回数が下回ってることもあるもんでですね、YouTube としては相当やばいんじゃないんでしょうかね。今は正直焼肉屋のオーナーといった方がですね、全然しっくりくると思いますけども、まあ業態は何でやるですね、ちゃんと稼いでいらっしゃるんであれば僕は全然いいと思いますが、と。そんな宮迫の YouTube デビューの時もタイミングの悪さが際立っていた。チャンネル開設は2022年の1月29日だが、その翌日には同じ闇営業の当事者で共に会見を開いていたロンドンブーツの田村亮がトークライブで復帰することが前々から告知されていたのだった。再出発となる大事な日だったのにもかかわらず、宮迫が前日に YouTube で話題をかっさらい、亮の復帰の足を引っ張ったと見る向きもある。あー、これは懐かしい。もう4年前のことでしょうか。確かに先輩芸人として後輩をおもんばかれば、もうちょいなんとかできたんじゃないのかってね、そんな気持ちは僕にもわかると。で、日テレと宮迫に共通してるのは、ずらせなかったのかという点だ。日テレはセクシー田中さんの調査チームが事実や原因をきっちりと明らかにするまで、ドラマテレビ報道記者の放送を延期すべきだった。ようやく調査が始まったというタイミングでこのような報道のドラマを放送されても、身内もろくに報道せずに真相解明もできていないのにと、視聴者がモヤモヤするのは、火を見るよりも明らかなのに、そんなことも分からなかったのだろうか。何を今更そんなこと、奴らにそんな求めたところで時間の無駄でしょう。諦めましょう。それが証拠にですね、日テレ系列のミヤネ屋なんて不倫した上ですね、隠し子まで作っていた男をですよ、今まで司会者に起用し続けており、それでいながら他人の不倫をいいの悪いのぶった切りまくってですね、視聴者のモヤモヤ感のどへのかっぱみたいなもんですよ。ちなみにその宮根誠司はですね、安倍さんが亡くなった年、安倍が坪が言うていた2022年に2人目の奥さんと離婚を発表しております。あいつは何をやってんでしょうかと。で、宮迫もロンドンブーツの寮の復帰に水を差すことは分かっていたはずなのに、どうして延期をしなかったのか、関係各所に説明して謝罪してでも延期するのが寮に対する思いやりだっただろうが、しかし闇営業により
人名が失われた日テレのセクシー田中さんの方が圧倒的に重大だとも感じる。宮迫の YouTube より日テレのドラマを延期させることの方が非常に労力がかかることだろう。だが問題の大きさも日テレの方が甚大なのだから、とてつもなく大変だったとしても、やはり日テレは放送延期の英断を下すべきだったのではなかろうか。おしまい。ということで、いやー、しかし日テレはちょっと懐かしい言葉で言うとですね、本当に空気の読めない会社、KY な会社ですよね。僕はこのドラマ見てませんので、だから見てない前提でこれからお話ししていきますと、ツイッターをね、これ眺めていくとですね、このドラマの出来自体は良かったという声が多くあります。その一方で、やはりタイミング的には今じゃないよねという声がそれ以上に多くあります。女性記者が苦闘しながらですね、時には先輩後輩の垣根を越えて、凶悪な権力に立ち向かっていく。うん、それは立派なことでしょうし、今後も頑張れとは思いますが、ことセクシー田中さんの件についても完全に逆転しているわけでして、日テレ側が放映権という権力を振りかざし、連載中だからシナリオはなるべく変えてくれずにというですね、作者の思いを踏みにじり視聴率に突っ走ったっていう構図の中で、じゃあその日テレの女性記者たちはですね、日テレのお偉いさんの方に向かって何か鋭く切り込んだのか、今こそその記者の矜持とやらをですね、俺たちに見せてくれよとね。でも多分真実はそういうことではないわけでしょ。ネットの批判に耐えきれなくなってしまい、やむを得ず調査するってことになったわけですよね。もちろん日テレだけではなくですね、小学館にも非はありますけども、でも少なくとも小学館側はですね、編集者一同という形で2月8日に声明を出しまして、個人としてではなく組織としての検証を行うと、このように発表をしております。もちろん自分が抱えている作家さんを守る意味合いも多分多いんだろうと思いますが、でも理由は何であれ検証に組織として動き出している。じゃあ日テレはどうだったのか。日テレの社長の会見では2月15日に社内調査チームを発足させたというふうに言っておりましたが、実際は2月20日に日テレと小学館が会合を持ちですね、このままでは次の作品、同じく小学館の作品ですね、タータンという作品の放送なんてできっこないというような話になって、それで翌日21日にドラマ制作の中止が決まったっていうですね、もう超絶ふざけた経緯があるので、言っちゃえば諸悪の根源は日テレ側です。その諸悪の根源が権力に立ち向かうとかですね、悪事をぶったたくとかですね、自分たちの仕事っぷりを美化しているからどの口で言ってんだよとね、ツッコミが入るわけです。ああ、それからこれは個人的にあんたらマジかよというふうに思ったのが、このドラマの説明文ですね、私は諦めない、先輩が諦めなかったからっていう言葉が入ってるんですけども、おいおいおい、それはネット民側の言葉じゃないのかと。ネット民が諦めずに貝のように口を閉ざしているその日テレに声を上げ続けてきたからこそですね、日テレも追い込まれて調査をしないといかんくなったっていうのがですね、あるかと思うので、結局最後の最後まで日テレはおたんこテレビでございましたと。さて、お次は米国議会で中国製のアプリがいよいよ五輪中になっちゃうかもというお話を、米 BBC ニュースより見出しがですね、TikTok 米下院委員会アプリの販売を禁止または強制できる法案を承認ということで、本文を翻訳しつつ抜粋して読んでいきましょう。米国議会の委員会は中国に拠点を置く TikTok の親会社に対し、6ヶ月以内にアプリを売却するか、アプリの禁止措置を取るよう強制する法案を承認した。この措置は国家安全保障上の懸念を理由に下された内容だ。これを聞いた河野太郎が TikTok は問題ないって言ったとかないとか、いや、あのとこは言ってますけどもね。2022年の9月に国会で TikTok は今のところ問題ないと。さすがに河野太郎ですよ。北京ダックの匂いが強いと。で、こっからがですね、強烈になってくるんですけれども、バイトダンス社は自社の TikTok ユーザーに対して議員に電話をして反対の意思を伝えるよう呼びかけた。これにより、ある補佐官のオフィスには数十件もの電話がかかってきた。また、ニューヨークタイムズの報道によると、一部の電話は混雑し、電話をかけてきた人の中には10代の若者もいたようだ。はいはい、ストップ、ストップです。これもなかなか強烈ですよね。TikTok 自らが議員のオフィスに電話しようって、もうマジで薄気味悪いですので、法案は来週下院の本会議にて採決される予定です。この法案は20人の議員からなる超党派によって提案され、その後エネルギー商業委員会にて50対0の全会一致で承認された。議会の委員長は TikTok が自身のユーザーを動員したことを批判したが、TikTok 側は国会議員が有権者の意見を聞くのは仕事だ、なぜそれを文句言うのかと応戦した。TikTok はその前に議員のオフィスに電話したのが米国のユーザーなのか、それを証明した方がいいんじゃないの。なんせ中国はですね、前科がありますからね。汚染水だなんだったですね、中国本土から板電をかけまくっていた前科がありますからね。あんなことを平気でやるのがバイトダンスの母国ですよ。まともであるわけがないでしょってね、もう信用が置けないというのはそういうところから来てるんですけどもね、なんかもう笑
っちゃうぜと。で、議員たちは TikTok の親会社であるバイトダンスは中国共産党とのつながりがあるというが、バイトダンスはこれを否定している。また法案は具体的に言及しており、バイトダンスはこの法案に基づき TikTok を売却するか、もしくは米国内のアプリストアから削除されるかを迫られることになる。日本のデジ庁や経産省もこれくらい強く出てくれればね、評価もうなぎ登りなんですけれども。屋根裏の人でしたっけ、あ違った、ごめんなさい、屋根裏ではなくて二階という人がですね、睨みを利かせて何も対策させないということなんでしょうかね。その辺ちょっと分かりませんが、日本では TikTok の禁止どころか政府が広告媒体として積極的に活動してます。本当に日本政府はわけわかめってございましょうと。で、共和党員のマイク・ギャラガー委員長は、米国最大の敵対国が米国で支配的なプラットフォーム事業をコントロールすることはできないとかだった。また民主党議員のクリシュナ・ムーティ氏は、 TikTok の親会社は中国の政治指導部に協力を求められるため、 TikTok は国家安全保障上に対する重大な脅威をもたらすと語った。法案の提案者らはバイトダンス社に約6ヶ月の猶予を与えたと主張している。あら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 と。ということは、ひょっとすると半年後には TikTok はお堕落様になっちゃうかもよってね、まあ、これは景気がいい話なので、今から鏡割りでもやっちゃいたい気分でございますと。がしかし TikTok は Twitter で、この法案は合衆国憲法修正第1条の権利を踏みにじり、500万の中小企業が依存するプラットフォームを奪うことになるとの声明を発表した。これは一体何のことでしょうかね。米国で500万社が TikTok で広告を打っているということなんでしょうかねと。でアメリカの自由人権協会もこれに同意し、この動きは選挙期間の安っぽい政治的ポイントを獲得する試みだと述べた。なお TikTok は米国政府の保有する端末ではすでに禁止されているが、バイデン大統領の選挙陣営はアカウントをまだ持ち続けている何それ、相変わらずボケたことをやってますねと。でまたトランプ前大統領は TikTok と WeChat を米国で禁止しようと試みたが、当時は法的な障害にぶつかり施行されることはなかった。おしまい。ということで、かなり過激な法案ですが、ただ半年後に本当に TikTok がなくなるのかというとですね、そこまで行くにはまだ道のりが険しい部分がございまして、これ最大のネックはですね、米下院を可決してもですね、その後の上院ですんなり可決するかどうかというこの部分が現在不透明でございまして、 TikTok がロビー活動なりなんなりやってまだ巻き返しのチャンスが残ってるので、もう少し事態を眺める必要があるのかなというふうに僕は思います。それからもう一つ、例えばですけども、半年後 Apple と Google のアプリストアから TikTokが消え去ったとしてもですね、 iPhone は難しいんですけど、 Apple のねストアは難しいんですが、 Android 側は割と緩くてですね、独自のストアを作ってアプリを売ることが力技でできますもんで、完全にシャットアウトするのはさらに年月がかかるだろうというふうに予想します。それからもう一つ、残された手段として TikTok をね、このアプリごとね、会社ごとを売却するというのもですね、選択肢としてあるのですが、これから交渉して本当に売却可能なのか。前に一度問題が起きた時にですね、マイクロソフトに TikTok を売却したらっていうね、そんな案も出たんですが、その時は確かね2兆円くらいだったでしょうかね。売却額がそれくらいだったかと思いますが、その当時よりもですね、今の方が時価総額が大きく膨らんでいるわけですから、金額的な部分において言うは易しでございましょうし、その売却先を米国企業にというふうにですね、米国議会ね、この下院議会は言ってるんだけれども、これはこれで問題があるわけでね。だって別に TikTok 側から見ればですよ、じゃあ売却先は欧州企業でも日本企業でもですね、中国資本以外であれば大丈夫なんでしょというような理屈が通るわけですから、そういうディテールを掘っていくとまだまだ議論の余地はあるんだなというふうに僕は考えております。ただまあ国益のためならば、てらい真似をしても OK という、この姿勢は日本の国会議員の方も見習っていかないといけませんよね。TikTok はもちろんですけども、それプラスですね、先日もお伝えした通り、この日本にはもっとやばい会社があります。LINE ヤフーですよね。韓国にあるネイバーのサーバーがウイルスに感染したかと思ったら、その後すぐにですね、LINE のサーバーまで感染しちゃって。総務省がシステムを切り離せと言っていたのに、ウイルス感染が元で繋がってることが発覚したのでね、もう本当アホの極みでございましょう。これが米国機械だったら LINE ゲラーっていう風になるんですけども、日本は行政指導のみです。なんとも情けない話ですわ。ああ、それからそうだそうだ、DJ そうだ、TikTok の関連で言えばですね、TikTok を無理やり排除するのは民主主義に反するなんて声がですね、日本の日差しとからも湧き上がってきそうなんですけども、でもその前に気をつけたいのは、中国には泣く子も黙る国家情報法というのがございまして、そこの第7条にですね、こんなことが書かれているんです。
いかなる組織及び個人も法律に従って国家の情報活動に協力し、国の情報活動の秘密を守らなければならない。国はそのような国民組織を保護すると。もっとこれね、優しく言い換えると、中国の国民と企業は中国政府の指示があれば情報を提供する義務があるっていうのがですね、ここには書かれているわけです。この法律がある限り、TikTok も WeChat もその他諸々中国製のアプリ全てがですね、いざとなったらデータ提供を拒めません。あともう一個、中国の個人情報保護法が昨年6月に改定されまして、何がどう変わったのかというとですね、実はですね、中国当局の監督管理を受けることに同意するという一文が追加されまして、これもうちょっとね具体的に言いますと、中国に子会社がある外資系企業、例えばですね、トヨタならばトヨタの本社が上海の子会社の社員データを除く際にですね、事前に中国政府に届け出る必要があるということなんです。もう法律でがんじがらめ、外資企業はみんな迷惑しております、何かあったらすぐに差し出せ、許可を取れって、こういった動きになってる。こんな国に本社があるバイトダンスや TikTok は問題ないと思う方がお花畑だと思いますが、今日も話がなくなりましたので、これくらいにして最後はほっこりのだけで締めたいと思います。 TikTok とかけまして、正社員希望届きます。その心はバイトはダメっすなんか昨日中国でトランジットする飛行機の話をしたらですね、少なくない数の方々がですね、させんダメだよとね、乗り換えても中国行ったら捕まっちゃうよってね、ご助言をいただきましたけども、いや本当ありがとうございます。でも大丈夫ですよ、僕もそれ自覚してるんでね安くても中国の飛行機は乗りませんということで、本日も面白かったためになった方ですね、チャンネル登録、いいねボタンの方よろしくお願いいたします。ありがとうございました。ささやんでした。